連日の猛暑で搬送者多数。はあ、夏ですね。去年ってこんなに暑かったでしたっけ？日差しはお肌には大敵ですからね。あ、ちょっと良さそうな日焼け止め。ねえご主人、これ買いましょうよ。ん？何何？セットで買うとさらにお得。おお、これは買い時ってやつですね。ねえご主人、ちょっとご主人、買いましょうよ。ねえってば。いらねえよそんなもん。大体どう考えてもお前に必要ねえだろ。静かにしてろ。いやだな、そんなの分かってますってば。ご主人用ですよ、ご主人用。ほらほら、ご主人にだって天文学的な確率ですけど、海にお出かけとかそういう機会が万が一にもあるかもしれないじゃないですか。ねえよ。あ、釣れないですね。もうだって暇なんですもん。だいたいご主人こそ静かにしろとか言って掲示板で昨日の夜やってたアニメの批判してるだけじゃないですか。展開が原作無視だとか、声優のチョイスイメージと違うだとか、ほんとよくやりますね。だいたい何ですかこれ。以前アニメ関係で仕事をしていたものですがって。ご主人、嘘おつじゃないですか。以前ってご主人の前世ですか。少なくとも1年以上も外出してないのに。ああ、うるせえなお前、もうほっとけよ。わかってるよ。クソ、戻ってこい、戻ってこい。ああ、ダメっぽいですね。あ、でもトロロって打てますよねこれ。それかトト。もうお前喋んな、マジありえねえ。いやあ、はっはっは。